グループのこととか1対1でも話したりもしたし、いっぱい話しました。もうリモートもこんなするっていう回数しましたし、しました。でも剛だからっていうのはあるかもね。まあ僕の正直なところ、一つ一つ積み重ねて出す答えと、いやもうちょっと積み重ねてからでいいんじゃないっていう答えの出し方もあるじゃん。いろんな方のもちろん思いは大切だから。そうなんだよな。それもそれで一つの事実なんだよな。はい。そう思うだろうなとか、そう言いたくなるだろうなもいっぱいやっぱりあるけど。